どうも、娘太郎です。どうも、娘太郎です。はい、というわけで、確か3年ぐらい前に、はい、どんな本でも読書感想文書けですみたいな。ありましたね、はい、ありました。あれ3年前とか、もうぐらいじゃないですか。だいぶ前ですよ、あれ。だから内容に触れたらあかんみたいな感じで、闇に消されてしまったんですよね。ということで、今回はリベンジと。今目の前にはすごいいっぱい、女体が。女体転がってる。転がってますけども、はい。女体がめちゃめちゃ転がってるんですけど、はい。というわけで、今回の企画は、はい。写真集見ただけで読書感想文書ける説。よーしゃー前と違うのは、花尾は時刻表かなんかで書いてたんやけど、今回多分これって本当に文字がないと思うんですよ、ほとんど。まあ、女の人の体しかないんで、多分この世界には。すごいね。それだけで何か文字を記述できるのかっていうのは結構、前回難易度高いんじゃないですか、もしかしたら。そういう意味では。大体知ってんねんけど。この人でも全員同じに見えてくる。この子まだ封は開いてないけど、これ俺の生徒やから。あ、バンバンザイ、ね、これ俺の生徒やん、はい、ルナちゃんね、ルナちゃんのやつもちゃんと買ってきたから、まだ封は開いてないけど、あ、ルール的には、書いた後発表するやん、発表してノエリンが、どっちがその写真集を買いたくなったか、あ、はい、プレゼンね、 お買い上げです、アマゾンレビュー、アマゾンレビュー、なるほど、アマゾンレビュー、その一冊を差し上げるという、だからのどれを書くかもまあ決めないといけない、これサムネでね、サムネでどの本でサムネで選びたいんだったら、このでおっぱいの主張で言うとこれすごいな、和知みなみさんね、はい、お前もでも教え子が行った方がいいんちゃう、あ、俺、あ、確かにね、俺も教え子行った方がいい、あ、俺教え子行く、教え子のやっぱどう成長したかって、まあ確かにどう成長した教え子、じゃあ分かった、俺ルナちゃんのやつ書くわ、俺はねやっぱおっぱい関数的に、いや、じゃあ俺、じゃあこのインスタフォロワー488万人のこの人に行くわ、じゃあ俺、あ、なるほど、分かりました、じゃあこれで行ってくれ、森崎智美さん、はい、じゃあ俺森崎智美さんで、はい、わかりました、はい、というわけで書いていきたいと思います、ベガガマジャーレルボイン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 プー、でもこれですから、はい、これ中身は見せれないんやけど、まずは熟読からやね、まずは熟読から、しっかり読んでいこう、はい、さあ、次いきますか、反応しよう、おっと、いいねぇ、一個言っていい、うん、これ俺が教えた子じゃないんやけど、マジで顔全然ちゃう、全然ちゃうってやっぱ顔やそれは何、悪い、いや悪くない、サムネ先、いや、さ写真集の時の顔って全然ちゃうな、やっぱり、あー、今やっぱ可愛い、いや、それはめちゃくちゃ可愛いよ、もう可愛くなってる、めっちゃ可愛いよ、え、感銘受けた、いや、感銘ほとばしったよもう写真集ってさ、普通の本より高いやんか、高いな、だから高い意味があるんよ、確かにちゃんと3800円やもんね、言うてこれ、こっちの3000円やもん、というわけで、はい、書けました、やった、はい、発表会しますか、まあここからじゃあ、審査員のノエリンと一緒にね、はい、まあそうですね、じゃあまず、現時点でどっちの方を読んでみたいか、あ、現だから要は1ページも開いてみたいかみたいなね、でもルナちゃんの方あっていうことらしいです、なるほどなるほど、いやでももしかしたらこっちかもしれんからね、まあまだね、話聞いたら、はい、こちらバンバンザイのルナちゃんの、はい、写真集舐め回すように見ました、おーこの短時間で舐め回すこの短時間で舐め回すように見ました、はい、我が生徒森本ルナ、おお我が生徒でもめちゃくちゃ我が物にしてるやん、お前そのなんか、そのフィルターかかりすぎやろお前、そのフィルター、今回、私伝言がバンバンザイ森本ルナの写真集における論を展開していきたいと思う、この写真集を初めて手に取った時、そのサムネのプロポーションに目を奪われたのと同時に、これはあの時の数列の子かと詩的な感情も芽生え、我が生徒の成長を見てみたいと思い、この写真集を選んだ、バリキシャリバリキシャリ最低やろこいつあ、教え子が写真集出してるあいつどんな気持ちしてるんやろ、いやいや、教え子が写真集出してたら手に取るでしょ、一旦ね、まあ、どういう感情かによる、一旦手に取るでしょ、絶対どういう感情か大事やけど、そこから写真集の中を見てみると、その驚くべき中身に感嘆したとでも言っておこう、はぁ上からやな上からやな、先生の立場感嘆したとでも言っておこうってお前ズバリ、ズバリ言う。この写真集は、ルナちゃんの変化を如実に表した作品と言えるだろう。おー、お前、何を知ってんのいやこの写真を知ってんの、この作品からの感想文やから。会ったこと1時間ぐらいしかないやろって、お前。そう。それもお前19歳の時。そう。キーワードは変化だ。まず何ページかめくってみると、少し子供っぽい、若々しいメイクをしているカットが映っている。しかし、そこから徐々にページを進めていくにつれて、大人っぽいカットから、際どいカットまで、大人のルナがそこでは表現されている。うん。
まあ写真集よくある構成やけどルナちゃんは普段バンバンザンという3人組で活動しており、そこでは10代の妹キャラとして人気を博しているのだが、本当は自分はもう妹キャラではないというメッセージがここから伝わってくる。ちょっと成長したぞと。そう、もう私は立派な大人の女性なんだということを伝えたい一冊なのではないか。だからこそ初めにあえて子供っぽいカットを表現した後に、読み終わる頃にはお、立派な大人のルナだとなる変化を伝えたい一冊なのではないか。一般的に写真集を出版する意味というのは若い肉体の保存と言えるのは言うまでもないが、まあそうね、そうそう、それはまあ間違いない言うまでもないが、うん、ルナちゃんの写真集に関して言えば、自分も立派な大人の女性だ、妹キャラだけじゃないんだぞという決意も合わせて伝わってくる。写真集という文字のないコンテンツでなぜそこまで表現することができるのか、この写真集には他にはない力強さがあったのだろう。お前の感じ性が豊かだけやそれで言うとお前が深読みしてるだけ説ある。そんな写真集は今まであっただろうか。いや、ない。あ、言いたいだけ、言いたいだけです。ここからその強いメッセージ性をルナちゃんの変化度合いに合わせて考察していきたいと思う。変化段階1、まだまだ10代のルナがそこにはある。メイクもあえて若い子がするようなメイクで、まだまだ妹キャラ健在。コメントね、コメント。変化度合い2、この辺りから20代になった大人っぽさを見せ始める。またレースの服と水着のカットでは、妹キャラじゃない本当の私を見てというわびしさと寂しさが感じられる。わびしさ。そこの違いなの。普段 YouTube では明るく振る舞っているが、心の底では妹キャラといういわば子供っぽさで見られることへのある種抵抗のような表現が映し出されている。俺が授業してた時も本当の自分を隠して振る舞っていたんだと思うと涙が止まる。涙が止まる。そのメッセージが終盤にかけて伝わってくる。変化度合い3、そのわびしさを感じた悩みの10代を超え、20代になったルナちゃんのある種開き直りの笑顔が見受けられる。開き直り。序盤のカットではなかった自信満々なカットの連続で、思わず我が生徒も成長したなと感じさせられた。もう10代のルナはいない、20代となった可愛いルナがそこには。ちょっと寂しがってるよ。ちょっとなんかこいつ JK 中みたいな感じやろ。変化度合い4、余裕。この言葉がこの写真集の終盤にはぴったりの言葉だろう。大人になったのにあえて制服を着たり、少し薄暗くしたエロいカットを入れてみたりと、もう25歳くらいなのではと思わせられるようなカットの連続に度肝を抜かれた。度肝を抜かれたと思わせておいて、最後の最後で泡風呂の子供っぽいカット。そう、妹キャラもまだやれるという表れだ。あ、ちょっとどっちもいける、どっちもいける。この写真集を通じて、ただ可愛いから写真集を出したというわけではなく、10代から立派な20代になったという決意と変化にあふれた写真集ということが言えるだろう。最後に、なぜ私がルナちゃんに数ある分野の中から数列という分野を選んだのかを説明したい。それは、胸というのは等差数列であると、あるからと言っておきたい。ブラジャーというのはトップとアンダーの差が10センチを初項 A カップとし、2.5 センチずつ増えることに B、C カップとなっていく。身近なところにも数学があるんだということを伝えたく、その親近感を持ってほしかったために、私は数列という分野を選択した。全く思い出してないよ、それで。全く多分何も思ってないんだよ。これを聞いた一人でも多くの人がこの本を手に取り、その変化に感嘆することを心から願っている。これ以上でございます。あー、ルナちゃんのね。いや、そうです。この大人と子供の様々。全部表現されてます。なるほど。いや、でも、いい、よかったね。全部表現されてます。こいつのフィルターがエグすぎて。参考ならへんけど、変化が分かったの。いや、変化は、いや、本当にこれ見たら分かるよ。それは本当に忠実に俺の言った通りになってるから。本当に。じゃあこれやね、これ僕ね、これいきます。でも、はい、サムネ見た感じ結構もう攻めてます、ね、だいぶ攻めてるよね。じゃあいきます。はい、タイトル、エロスの夜明け。何やねんそのお前。ページを見開き、真っ先に飛び込んできたのは、布から8切れんばかりにたわに実った2つのゴールデンマンゴー。お前も何言うてんねんほんまに。牡蠣の貝殻を彷彿とさせる、その水着に重くのしかかる純白の果実は、その殻を破り、この人間界へと解き放たれたいと叫んでいた。しかしすかさず僕の息子は言う、おいおい、そんなことしたら俺だってこのパンツと槍を食い破っちまうだろ。お前もマジでクソ最低なこと言う。最悪やねお前。だから写真集なんやからさ、まあ、そういうのも描写しとかないと。確かに。僕は下半身に巡る血を落ち着かせるように一呼吸置いた。
しかし、その時の僕はまだこの2つのパイの本当の主張を見逃していたことを気づいていなかった。僕は、トーミー氏の強烈なボディに目を当てられつつも、次第にその表面的な肉体部に慣れていく感覚を覚えた。それすなわち、悟りの境地なり。急に断定の助動詞。おそらくかつて、ガンディの唱えた、非暴力非服従という言葉は、彼がこの本を読んだ後に思いついた言葉だった。時系列おかしい。時系列おかしいけど。ではなぜ私は煩悩を超えた無我の境地にたどり着いたのか。それはひとえにこの本からある一つの真理にたどり着いたからである。それはつまり究極のエロスとは縁の組み合わせであるということだ。なるほど、興味あるな。それ今一度筆者の胸や尻をもう一度見てほしい。勘のいい読者ならお気づきだろうが、これらは観測者がどの位置から見ても理想的な球であることがわかるだろう。なるほどね、そう見えたんや、うん、そして胸や尻をつなぐボディラインも全てシンプルな曲線でつなぐことができる。なるほど、そう、まるで星座のように。お前ほんまやばいで、お前。このように考えると、あら不思議、筆者の体から発せられる本当のメッセージが伝わってくる。マジか、お前がすごいわ、それ。そこに気づいたお前がすごい。私が読み取るに、筆者の意見はこうだ。真のおっぱいはやっぱりパイになるのよ。なるほど、もう3点。なるほど、あ、なるほど。演習室の本、あっぱれ。僕の息子も2つ返事でうなずいた。何を言ってんねん。お前もう何言ってんねん。そう紐解いた瞬間に、この写真集はもはやただの写真集ではないことがお分かりだろう。そう、僕にはこれが数一の教科書の擬人化したものにしか見えなくなった。数一の教科書、あれほどなめめかしく欲情を煽るようなポーズを、もう今では体を張って図形と計量を教える一人の若き女教師にしか見えないではないか。どエロやん。トモミ氏の表紙の服をまくし上げた下乳を見てほしい。いかにも面積が簡単に出せそうな乳ではないか。そう、これこそがトモミ氏の優しさである。まあ、お前もそう思うともう涙は止まる。もう涙は一旦流すよ、我々サイド。涙は一旦流さなあかんな、これ。このように数学が嫌いな生徒はたくさんいるだろう。だが待ってほしい、彼らには本質が見えていない。確かにテストの計算問題のような都合のいい計算問題は現実世界ではありえない。だからこそ子供たちはこんなものに何に使うんだと泣き叫ぶ。しかし私たちはここに一つの可能性を見た。そう、トモミ氏のボディを教材として小学校中学校などのに導入すれば、子供たちもきっと興味を示すだろう。そのためにはまず我々大人が今一度トモミ氏の胸や尻としっかりと向き合う必要がある。大丈夫、怖がる必要は全くない。何言ってんの、ほんま。彼女の胸は優しい、エロスの夜明けはすぐそこだ。そこか、最後のオチ。以上です。いやー、素晴らしい。なるほど、ここの表紙の考察がちょっとすごかった。いやー、これもう目がそっちじゃないのね、やっぱ真のおっぱいは簡単なのよ。なるほど。レイラさんみたいな。なるほど。女の人の裸やけど、芸術作品としてもやっぱちゃんと見れるし、数学的にも見れた。そう。プレゼン終了してましたけど、じゃあこの2冊の片方を選んで、はい、あのその中を見て感想を言うぐらいにしましょうか。そうですね。だから2人の感想文聞いて、うわ、なんか読みてーって思ったのはですね、うん、トモミ氏。おお、素晴らしい。やったー。すごまあ、これはね、いや、こんなにやっぱ、まあ、俺とかの感想っていうかは、この人の圧巻なボディバランス。いや、そう。これ知ってた？いや、ちょっと存じ上げなかったんですけど。いや、これはちょっと、いや、お前みんなで見よう。お前もすごかった。ちょっと、来て、集まって。確かに。やっぱ Q じゃない？めちゃくちゃ Q やわ、確かに。で、ここにさ、2時間進むがあって。確かに。まあ、こう書けばいいだけやもんね。うん、はい、というわけで、まあ、いやでも悔いないっすわ。いや俺も悔いない。悔いない、あの多分良さは伝わったの。いや選ばれんかったけど、なんかすげえ感動した俺、はい、この企画。はい、ありがとうございます。
書いてて途中なんか泣きそうやったもん、なんかそう、でもあの著作権の影響でな、中見せられへんのよなこれ、うん、だから、うん、ぜひな、気になった方買ってほしい、買ってみてほしいけどな、本当に素晴らしい写真集をね、はい、本当ありがとうございました、ありがとうございました、本当に